クールビ代表水野です。今回こちらの SNS で人気だった可愛いシニオンアレンジを解説します。これよく見ていただくとここに細い三つ編みが入ってるんですよね。ご質問が多かったんですけど、作り方はすごいシンプルで簡単ですので動画でしっかり解説していきます。まず奥襟をこのように適量残しまして、耳後ろから前の髪ですね、この髪を分け取ります。でこの髪を少し角度を下げて、このような感じで後ろのこれぐらいの位置ですね、少しくぼんでるこのぐらいの位置で逆側も取りまして、くるりんぱします。角度を下げてこれぐらいの斜め後ろにしてくるりんぱします。でゴムは少しきつめにしてください。で髪の色と一緒ぐらいのゴムがおすすめです。でクルリンパの穴を広げすぎると横のところ鉢の部分が膨らみますので、もうこのままで毛束を通してください。で真ん中で分けてぐっと引き上げます。で次にこのねじれのところですね、ここを少しだけほぐしておきます。このゴムのところを持ちまして、指で引っ張りながら外側肉に従って力を抜いてグラデーションを作るイメージですね。でここをほぐしましたので、ここはほぐさずに次に間隔を空けながらほぐしていきます。こういうイメージですね。で横側も少し間隔を空けながらほぐしていきます。で横は鏡を見ながら真横に引き出すと顔が大きく見えますので、斜め前に向かってこういったイメージですね。こういうふうに引き出すと立体的になります。で逆側もしていきます。逆側も同じく間隔を空けながらほぐしていきます。このほぐし方を覚えるとスタイリング剤などつけなくても綺麗にツヤが出ますので、ぜひ試してみてください。次にこの毛先の細い毛束を取ります。大体これぐらいですね。これぐらいを取りまして、これを三つ編みしていきます。この細い毛束を三つ編みしていきます。これ結構きつめの方が可愛いので、この細い毛束をきつく三つ編みしていきます。結構縦に編んでしまうと緩くなりますので、いつも緩くなってしまう方は横に力を入れながら三つ編みすると可愛くなります。でこの三つ編みはほぐさなくて大丈夫です。ほぐさない方が可愛いので、ほぐさずに毛先までして、毛先まで行きましたらゴムで留めます。でこのように三つ編みが完成しましたら、この三つ編みも入れて今度は三つ編みしていきます。このような感じですね。でこれも少しきつめに編んだ方が可愛いので、グッと横に力を入れながらきつめに三つ編みしていきます。このような感じですね。きつめに三つ編みしていきます。でこれで少しほぐしていくんですけど、この時に重要なポイントがありまして、最初にした三つ編みですね、最初に細めの三つ編みにしたところはほぐしません。なのでここほぐさずにこの横をほぐします。ここもほぐして大丈夫ですね。でその次にここ三つ編みですので、ここはほぐさないです。こういった感じですね。太めの毛束のところだけほぐす、これが可愛くなってメリハリが出るので可愛くなるポイントです。ここが細い三つ編みなのでほぐさないところです。でこれができましたら、ある程度毛先までできましたら、ゴムで止めます。で緩まないようにしっかりちょっときつめに止めてください。続きまして、この毛先、三つ編みした毛先を使ってシニオンを作っていきます。これすごい簡単な方法がありまして、最初にしたくるりんぱの穴に通します。ぐるっと通します。これでピンで止めるだけです。もしスーパーロングの方で余ってしまう方は、これを20ぐらいくるくる回してください。
こういった感じですね。であんまり引っ張りすぎるとシニオン の, あの丸みがなくなりますので、程よいところで止めて、これでピンで、そうですね、この内側にこの毛先をぐっと入れながらピンでここで止めます。でこの毛先を入れ込みましてピンで止めます。でちょっと不安定な方は左右からピンで止めていただくとさらに固定します。遅れ毛を巻いていきます。遅れ毛は少し長めなので2つぐらいに分けて巻いていきます。で可愛くなるポイントなんですけど、このように巻いた後冷める前にすぐにほぐします。で今回はリバース巻きですね。少し華やかになる顔周りから外側に後ろに向かっていくリバース巻きを使っていきます。でもしこの長いところですね、邪魔だったら少し後ろにずらして、アレンジスティックなどずらしてこの辺に遅れ毛を作っても可愛いです。それでは逆側も巻いていきます。逆側も同じくリバース巻きで2箇所ぐらいに分けて巻きます。この方で 34mm 使ってます。だいたいこれぐらいの長さでしたら 34mm か 32mm ぐらいの固定がおすすめです。でこのリバース巻きのポイントなんですけど、少し前に持ってきます。こうやって巻くんじゃなくて少し前に持ってきてリバース巻きをすることで、より小顔効果が出て華やかになりますので、一度前に持ってきながらリバース巻きをするようにしてください。それではこの長い遅れ毛をずらして後ろから見えるようにして長さを調整するやり方ですね。大体この耳後ろぐらい、この後ろぐらいから出ると可愛いので、そこにアレンジスティックを刺します。このように刺して、で後ろにしたい遅れ毛を取ります。これぐらいですね。でこれを引き抜くだけですね。こうすると後ろに遅れ毛がずれて可愛くなります。でこの前の長さも遅れ毛も調整できます。後ろから見たらこういう感じですね。少し遅れ毛がずれて立体的になります。これじゃあヘアアクセをつけていきます。今回はここにつけてしまうと細い三つ編みが隠れてあまり可愛くないので、真ん中につけると少しずらしてこれぐらいの位置ですねがおすすめです。今回バレッタを使います。ここゴムがないのでこのようなバレッタかクリップタイプがおすすめです。でバレッタを使う場合はしっかりこれぐらい髪をかますとしっかり止まります。でこの分かりますかね、少しアップしてもらうとこの大きい三つ編みの中にここをですね、少しアップしてもらうと分かるんですけど、三つ編みがあって少し個性的なシルエットになります。でよりこの遅れ毛を束感がある感じにしたかったら、この遅れ毛を裂きまして広げます。カールの方向に裂いてこれでスプレーをします。今回 N ドットの5番を使います。で少し遠くからこの広げた束をグーッとして広げながらスプレーします。こうするとこんな感じで立体的になります。これ何もしなかったらこのような感じなんですけど、カールのところを広げてスプレー、カールのところをほぐしながら広げてスプレー、するとこのようなばらけた立体的な質感もできるので試してみてください。完成しましたので一周回っていきます。これが正面ですね。遅れ毛は前髪ある方もいると思うのでお好み合わせていただいて大丈夫です。今回以上になります。三つ編みが入ったアレンジですので、お子様のアレンジなどにもぴったしですので、ぜひ試してみてください。このように、いつもと一緒のプロセスでも変化さすだけで可愛いヘアアレンジいっぱいありますので、試してみていただけると嬉しいです。ありがとうございました。